この金属は何でしょうか？これは固まらない金属です。アルミニウムはニカムという新しい複合材料で自動車や航空宇宙分野では広く使用されています。この金属は何でしょうか？これは水銀別名 Hg です。など、多くの金属を溶かすことができ、強い神経属特性を持っています。この金属は何でしょうか？これはビスマス血亜宇宙キューブです。カラフルで非常に美しいですが、実は微弱な放射能を持っています。この金属は何でしょうか？これはガリウムという金属で、手の上に置くとゆっくりと溶け始めます。アルミニウムなど多くの金属を腐食させることもあり、チップ製造のための重要な材料です。この金属は何でしょうか？これは周期表のスターであるナトリウムという金属です。柔らかく小さな切ることができ、水と接触すると爆発し、水素ガスを放出して高温を発生させます。